いやー、皆さん、石器時代のコロニー運営シミュレーションゲーム、ドーン・オブ・マン・プレイ動画へようこそやろう。動物や他の部族との戦闘も行うサバイバルストラテジーゲームです。パート3やっていきましょう。前回は、旧石器時代の研究をすべてアンロックしました。以上です。今回は、中石器時代、次の時代に進みましょう。そのためには、まず、陶器を研究しなければなりません。陶器を研究するには15ポイントの知識ポイントが必要です。知識ポイントを貯めるには、経験を積まなければなりません。家を建てたり、動物を飼ったりと、経験を積めば少しずつポイントが貯まっていきます。ただですね、このゲーム遊んでいて、新しいことに挑戦したら、ポイントが貯まりやすい、ような気がしたんですよ。新しい建物を建てたり、新しい動物を飼ったりすればですね、知識ポイントがたくさん入ったような気がするんですよ。だから、前回熊に挑んだじゃないですか。一人人が死んでしまいましたけどね。そういうのを繰り返しながらですね、陶器を研究するのに必要なポイントを貯めていきたいと思います。15ポイントは結構なポイント量ですから。で、何を狩るかなんですが、マンモス行きましょう。このゲーム今旧石器時代なので、マンモスがいるんですよ。あ、いましたね。冬はちょっと嫌だけど、現在旧石器なんですが、このゲーム鉄器の時代、鉄の時代まで遊べるんですよ。で、時代が進みすぎるとマンモスいなくなるんですよ。絶滅するんですね。そうなっちゃったらですね、一つ経験できることが減ってしまうので、実況する上でですね、すべての動物に戦い挑みたいんですよ。だから、マンモス、今回戦いましょう。ただですね、冬はやめたい。体温まらなければいけないみたいなこのマークが出ると、状態が良くないため、タスクを処理する効率が下がるんですよ。っていうことは、多分戦闘能力も下がってると思いますよ。戦闘能力、まあ、ドラゴンボールみたいになったけど。っていうことでですね、冬の間は、魚でも釣りながら、時間を潰して、飛ばしましょう。現在ですね、村人が11人ですね。で、本当は12人いたんですが、熊に戦い挑んだ時に1人死んだんですよ。で、現在生肉が10で、干し肉47ですね。十分でしょう。で、魚の干物が8と、おそらく冬を越せると思います。その間にですね、なんかこうやって動物寄ってきたら、ガンガン飼っていこう。トナカイとか、ここにもいますね、トナカイ。お、冬を乗り越えた知識ポイント1。あと少ししたら、あ、ここに動物いますね。これが飼っちゃおうかな。いや、どうしよう。マンモス行こうか。マンモス行こう。冬越えたんでね。サバイバル。マイルストーンアンロック。これ多分実績的なやつでしょう。行くか。マンモス。老いたマンモス。色は何色なんでしょうか。オレンジですね。赤ではないんですね。老いたってことだから若いマンモスよりは弱いんですよ。やってみよう。そうだ、骨は？骨の槍は？あ、9ありますね。じゃあいけるでしょう。もう全員で行こうよ。一旦お前ら全員行ってくれ。あ、体調悪いやつがいますね。ああ、で、時代が進んだ、時代じゃないや、季節が進んだから、あ、まだベリーになってないか。夏になればベリーになるかな。現在気温が7度ですね。だんだん暖かくなってきましたね。いたわ。ここになってんの果物かな。あ、さくらんぼですね。前回ね、サクランボとか、梨とか積んだんですが、あまりにも、干し肉多すぎて、
果実を食べずに腐ってなくなっちゃったんで、もうサクランボ摘むのは後回しにしましょう。まずこれだな、これ見ようか。ロージー死にそう。一番前にいるロージー死んじゃいそうだな。いやー、どうなるんでしょうね。足りるかな。まあ全員骨の槍持ってるからいいんですが、持ってないじゃん、ロージー。マンモスに対して石なんか通用しないような気がするな。お前すごい顔してんな。ロード・オブ・ザ・リングの世界で指輪の魔力に魅了されたドワーフみたいな目してますよ。ザ・ホビットにいそう。弱かったですね。あっさりすぎますね。こういう感じでね、マンモスを集団で倒すのを見ると、いかに人間がこの原始時代からサバイバルを生き抜いて成長してきたかってのが分かりますよね。まあ、人間強かったってことですよ。これでマンモス倒したことによって知識ポイントが6たまりましたよ。やはりですね、新しいことに挑戦するとポイントが貯まりやすいってことですよ。で、マンモスがオレンジ色でこれぐらいの強さということはですね、クマもですね、ああやって今みたいに大人数で挑めば、村人を戦死させることなく安全に倒せて、なおかつポイントも貯まるでしょう。その方がですね、あ、奥にいるこの赤いやつはやめよ。毛深さえ。やっぱサイ強いね。古代、こういう時代からやっぱサイは強い動物だったんですね。なんか動物園でもね、サイは凶暴だからとかよくテレビでやるじゃないですか。昔から変わんないんですね。で、このホラアナグマ、メスはオレンジ色なんで、マンモスの肉買いたいし、肉こっちに運搬し終わったら、次はクマに戦い挑もうか。これマンモスに関しては象牙とかあるんじゃないかな。ないですか。骨ですね。まあ、象牙も骨に含まれるかな。肉11ですよ。これマンモスコスパ高くない？これはいい収穫になりますね。で、一旦時間進めよう。肉運搬し終わるまでは飛ばしましょう。これ今何作ってるんですかね。あ、骨の槍か。現在、皮が20か。透析器今2しかないんで、これもうちょっと増やすか。肉類全部運搬し終わったら、もういっちゃいたいんで、場合によっては動画だとカットするかもしれません。商人来ましたね。別に欲しいもんないわ。いいわんじゃ。さよなら。豆とかね、もらってもいいんですけど、結局食べないと、また腐ってなくなりますから。豆の種とかだったらいいんですけどね。あ、知識ポイントガンガン貯まりますね。透析器を作ったことによって、あ、ポイント貯まりました。物はガンガン作るべきですね。資源溜まってちゃいますからね。なんでこれ川を作ってくれないでしょうかね。これ作ってもらいたいな。あ、これ違うな、これ。これ生皮が必要なんだ、これ、皮の服。あー、なるほど。皮はこれ乾燥すれば皮の服ができるけど、こっちの皮の服は、
これ革の鎧みたいなやつですよね。鎧みたいな方は、生革じゃないと作れないんですよ。これむずいな。あ、そういえばコメントにあったな。でも今気づいたのがよかったわ。今気づいて。ここにまだ革ありますから。じゃあ、この革の服作りたいから、一旦これ、生産停止したいな。連続生産オフ。オフになってるからこの革乾燥機今使わないかな。今現在乾燥してるこっちの革乾燥機の乾燥終わったら、ここもオフにしましょう。オフにしたら、あ、これ後ろに1枚干してますね。現在あるこの生革ですね。この生革を使って、あれ違う、これ生革じゃない。あ、これあれだ。これ舐めした後の革だ、この感じは。あ、どうやって舐めすんだっけ。革舐めすには舐めす、なんかが必要でしょ。あったわ。革舐め市場。じゃあこれ作ろう。革舐め市場を作るには丸太1と枝3ですね。現在丸太伐採し、なんだどうした、動物の大群がやってきましたね、これ。これボーナスポイントですよ。これガンガン借りましょう。これを借りながら、もう全部買っちゃいましょう、これ。できましたね。頑丈にするために舐めされた皮、生皮と単輪ですね。単輪って俺前回めっちゃたくさん買ったんだけど、今1個しかないみたいだよ。とりあえず1個は、ほんで1だけ、これ皮ができるね。皮の服。作ってみようか。お、やってます。皮を舐めしていますよ。この時代の人は、皮を舐めして皮が丈夫になるっていうのを、どうやって発見したんでしょうね。最初に挑戦する人ってすごいよね。例えば、全然変わるけど、納豆とかね。納豆なんて絶対あんなの食べたくないじゃん。あの匂いで。あの匂いとあの見た目でね。だけど食べたらうまいっていうのが不思議ですよね。あと、ソーセージとかね。豚の腸に詰めるんですよ、肉を。トナカイ借りましたね。割とあっさりポイント貯まりましたよ。子供が生まれました。お。上限21だから心配する必要はありませんが、革の服。革って舐めしてない方の革ですね。11しかないんで、これあと1個作ろう。単人どこで手に入れるんだろう。やっぱ積むしかないんかな。栽培とかかな。まだ栽培の研究もないんですが。革が2できましたね。まあ、とりあえず2つですね。もう担任がないんで。もう担任もっといっぱい買ったような気がするんだけど、担任が1個しかないってことは、担任も腐ってなくなっちゃうのかもしれないね。なんで前回この焚き火の周りに皿が3つか4つぐらいあったもん。しょうがないから、これ連続生産をオンにしましょう。資源が腐敗。あれ？干し肉でさえ腐敗するんですね。いや、もうこの段階で腐敗し始めたってことは、もう腐敗ラッシュ来ますよ。まあ、取りすぎても良くないんですね。あ、すいません。
まあ、これからしばらくの間食べ物腐敗ラッシュが来るので、だったらこれさっきトレーナーが来た時に食べ物売っちゃってもよかったね。お、どうしたんだこれ。お、お、なんだこのオーロックス、傷ついてますよ。これ枯れますよ。今体力全然ないじゃん。ハイエナやりましょう。もう走る余裕もないみたいですね。お、なんだなんだな、クマ、クマと狼ちょっと待って、ちょっと待ってくれ。全く予想できない展開だ。クマのケツを狼が狙ってます。これ美味しい展開だな。美味しい展開すぎるぞ。これはゲーム、サバイバルゲーム、ザ・ロングダークでいう、狼が、鹿を狙い、で、その狼をマッケンジーが狙う、そしてマッケンジーは狼の肉と鹿の肉両方得る、漁夫の利を得るパターンですよ。今我々後ろにめっちゃいますからね。めっちゃ後ろにやってきてますから。これから、狼がオーロックスを仕留めて、仕留めたところで我々が狼を仕留めれば、クマとオオカミとオーロックスの肉を3つ手に入れることができますよ。これ美味しすぎる。だからこれもう標的変えましょう。もう後ろになんかオオカミが我々のインヌみたいな感じで歩いてますけど、標的こっちですから。もう村人はもう全員来てくれ。もう敵はこいつだ。やったー。あれなんだ、みんな傷ついてんな。なんかあったんかな、これ。なんかあったとしか言いようがない。そして、クマの肉を、なぜか、狼がどさくさに、漁り始めたな。体力が減ってた原因何なんでしょうね。誰かと戦ったんかな。もう減ってるやつ多くない？太古のパイソンって書いてあるよ。文化史と太古では見た目が少し違うのかな。まあいいか。そうこうしているうちにポイントが12になりましたよ。早いですね。やっぱ丹林ってどこで手に入れんの？やっぱ積むのかな。あんまりね、こう積んでないから、わかんないけど、多分ここにあるんでしょ。大麦、レンズ豆、ラズベリー。遠くまで行くんだったら嫌だな。これ買いたいですね。遠くまで行かなきゃ手に入んないんだったら。まあ、後手にしよう。あとちょっとでね、陶器研究できますから。干し肉腐敗ラッシュ来ましたよ。あと2ポイントで陶器の研究アンロックできますね。早いですね。新しい住民がやってきました。4人ですね。ということは新しい服を作らなければなりません。今作ってるかな？作りましたね。作りすぎたかな。17になっちゃいましたね。まあいいか。お、お、お、なんで全然見てないうちに、もうポイントが17になりましたよ。じゃあ、陶器をアンロックしよう。これで我々、中石器時代に進みました。あ、弓術研究7ですよ。これいけますね、今回の動画で。現在ポイント4ですからね。あ、なんだ、いろいろ出てきましたね。陶器説明しよう。中石器時代に突入します。輸送及び水の貯留を可能にする。これは毎回水源に行くことよりもはるかに効率的だ。ささやかな始まり、新たな時代に進みました。早く要塞作りたいですね。
輸送機器を使うと村の生産性が大きく上がります。丸太、石、銅鉱石。これなんて読むでしょうかね。陽鉱山。鉄鉱石のような重くて運ぶのが難しい資源は、大人だけがゆっくりと一度に一つずつ式を減らしながら運ぶことができる。ソリと台車はこの問題を解決する。重い資源を一度にもっと効率よく輸送することを可能にする。なるほど。そういうことだったら、まあ、ソリの製作を研究したいんですが、弓が欲しいね。もう弓を撃ちたいんだよ俺は。で、現在ポイント4だから、あと1匹ぐらい何かしらの動物狩ればいけますよ。あ、いましたね、ここに。クマですね。しかもこのクマは傷ついてますよ、これ。来ましたよ、これ。我々全員で行きますよ。水を飲んでいる場合ではない。ナイフがない。お、ナイフ消耗したぞ。マジかよ。ナイフどうやって作る、これ。研磨の研究がないとナイフが作れないぞ。あ、そうだね。石器でいいんだよ。とりあえず4つくらい作っとこうか。あれ、やめちゃったみんな。いや、やめないでよ。あ、勝ったんだ。あ、倒したんだ。倒したと思わなかったわ。解体したけどポイントは手に入りませんでした。ナイフがない。ナイフ作ってくれ。で、石、削った石が今手に入ったので、これで解体ができると思うんですよ。ナイフ。今僕が作ってんのこれか。あ、やっぱそうですね、これ。じゃあそろそろ違う動物狩ろうか。この大群はダメだろ。なんだこれは。狼一匹。若いメス。捕まえろってありますよ、これ。やってみようか、これ。な、捕まえてどうなんの、これ。売る？商人に売りますか？やばい！早すぎて見えなかった。あれ？なんか狼水中にいるんだけど。仏教の教えを教えてんのかもしれない。どうしたの今の。あ、これ何、オオカミ、これ。オオカミが犬になったんかな今。なんかそんな感じに見えますよ。それともオオカミ逃げたんかな。わからん、わからん。狼を捕まえると犬になります。これ新発見ですね。新しいトリビア生まれましたよ。じゃあ一応家2つ作って、これから冬が来るんで、さらに動物狩りましょう。手が空き次第ガンガン狩ろう。で、次のトレーダーが来たら一気に売ろう。腐らないように。腐る前に売っちゃいましょう。おいおいおい、トレーダーやってきた。やったー。あ、皮持ってんじゃん、これ。皮3つもらおう。
あれ、この川ってあれでしょ、これ、舐めしたやつでしょ多分。価格がこうですね。じゃ生肉腐ってなくなってもしょうがないから、22か。まあ、ガンガン渡しちゃおうか、じゃあ。あ、こんな感じでいいかな。はい。めっちゃ手に入りました。で、皮が手に入ったので、現在皮が3ですから、皮の服を3つ作りましょう。もうこの、舐めした方の皮は、我々で、タンニンがないんで、買いましょう。もう皮に関しては。舐めした方の皮は買って、他の皮は全部こっちで乾燥させようか。皮、どっちも皮なんでこれ説明しづらいんですけど。あ、さ、ブルーベリーも売っちゃえばよかったな。俺ブルーベリー集めた記憶がないんですけど、集めたんでしょう。新たな動物が、あ、黄色か。このオーノックス。あ、ここにいんじゃん、これ一匹で。これ倒そう。行こうか。狩りの始まりだ。多分これ倒せば、倒して1ポイントで解体して1で7になると思うんですよ。で、弓研究したら今回そこでやめようかな。なんか早いな。俺の動画にしては早いですね。当てんのが上手すぎる。やった。そして速攻で水飲む。じゃあ荷物回収したら、お、なんだなんだなんだ、どうしたどうしたなんだこれ。太古のパイソン泳ぎすぎでしょう。こんな絵は見たことないぞ。もう回ってこいよ。そんな泳ぐ必要ないだろう。疲れるだろう。狩ろうか。お、7になりました。皆さん弓術研究しましょう。今回の本命ですね。まあ、それもいいんだけどね。やったー。石器時代で利用可能な最高の狩猟用具である弓の作成をアンロックする。やったぞー。どうやって作んの？あ、皮と枝ですね。皮33あるからね。16作ろうか。これぴったり16ですね。飛ばしましょう。じゃあ、皮を生産したら、置いたアイベックス。太古の、あ、じゃあ、太古のパイソンか。この体力減ってる太古のパイソンを狩りに行きましょう。近くにいれば。だんだん楽しくなってきましたね。現在テントの数は、上限27ですね。次、季節が越したら、まあ、仮にまた、人が移住してくるかもしれませんが、その余裕はあります。現在弓の数は、あ、まだ、全然できてません。弓作るの結構時間かかるね。ついでにこの石器も作っとこうか。やっぱ冬越してからにしましょう。現在気温マイナス3度ですから、マイナス3度で遠征したらそのまま凍傷することあるかもしれませんから。弓を研究あ作ったことによって知識ポイントが増えました。次研究するのはソリかな。ソリやった方が一度にたくさん運搬できるので楽だと思うんですよ。その方が狼とかに、あ、これ担任かなと思っちゃったよ。取られなくて済みますからね。弓作ってる間はもうちょっと近くにいる弱い動物倒したいんだけど、いないですね。
じゃあ時間進めよう。みんな暇そうですね。石でも集めときます？冬を乗り越えた。あ、冬終わりましたね。現在弓が、あ、弓15。あ、もういいか。じゃあ狩りに行きましょう。あの太古のパイソン、これですよ、これ。みんな弓を手に取ったのかな？槍ですね、みんな。弓持てばいいのに。あ、持ってる。ローバーが持ってますよ。ローバーとロージーが弓持ってますね。全弓持てばいいのに。これ指定できないのかな？得手不手があんのかな？あ、わかりませんが、だんだんとね、戦い方にバリエーションが増えてきます。いっそのことここにいる動物全部飼っちゃってもいいですね。その方がポイントもたくさん手に入りますからね。いや、見よう。あ、やばい、戦いが始まった。やっぱ集団のところに突っ込むとこういう反撃がありますね。奥人でもついでに買っちゃいたいんだけど、解体し終わってからでいいか。ポイントが手に入りました。新しい住民が4人入ってきましたね。あ、マイルストーンアノック知識、あ、8になりました。拡張ですね。だんだん人口が増えてきたので、新しいトロフィーというか実績解除かな。まあ、今日はこれぐらいでいいかな。今日の当初の目標のマンモス倒すと、中石器時代に行くと、弓術研究はもう終わったわけですから。次回ですね。次回とりあえず中石器時代の研究全部アンロックしよう。アンロックしながら、新しい動物に戦い挑みましょう。例えば、ケブカサイとかね、やってみたいと思います。ご視聴ありがとうございました。お疲れ様です。さよなら、バイバイ。